世界最速夏の甲子園2024最強番付一発。フェードロー野球チャンネル、我々フェードロー野球チャンネルは年内チャンネル登録者数5万人を目指しております。あと半分切りました。よろしくお願いします。お願いします。言葉の妙だな確かにおかげさまで半分は切ってる。切りました。お願いします。お願いします。高田さん、はい、ついにね、今日ラストの愛媛県代表決まりまして、はい、8月7日から始まる第106回全国高等学校野球選手権大会に参加する49校が出揃った、はい、ということでね、世界最速の格付け、はい、勝手にやらせてよ。そうですね。これは世界最速でしょ。いやー、これはもう一番早いですよ、ね。本命、対抗、有力、アンバ、特別、うん、5枠ね、はい、厳選させていただきました、はい。ちなみにですね、8月4日13時30分から組み合わせ抽選の生配信、はい、これやりましょう。やりますし、はい、大会入ったら2回戦からかな、うん、夜決闘甲子園っていう生配信、はい、その日の振り返りとかもやっていけたらなと思いますので、うん、一緒にこの夏皆様と楽しんでいきたいと思います。スマ飛んだんだけどそれでは、早速本命から行きましょうか。そうしましょう。これはだから毎回俺が年下だから俺から。いいですよ別に、はい、もうそれでもかぶんない。あ、じゃあ私報徳学園。あ、ちょっと台つけといても、本当大本命と私は思ってます。まあね、選抜もね、やりましたからね。うん、今朝丸くん、牧くんね、うん、まあさすがの2人よね。まあこの2枚はもうトップレベルだね、やっぱり。これに加えてね、伊藤くんっていう、こう、左の3年生も出てきてる。うん、なるほど。で、5回戦に6回能の、素晴らしい。うん、でマジで、この春の準優勝の戦力に、うん、さらにプラスを、上積みしてきたなと。で、データはね、これから出しますけど、うん、よし支給率とかはね、ほぼゼロに近いと思う。素晴らしいね。KBB とかすごい数字出ると思うよ。うん、で、クーリングタイムね、うん、去年報徳夏出れてないんで、はい、経験してないんですけど、うん、おそらくね、もうこれスパッとね、行く準備をしてきてる。あ、ただ気になるのがね、ちょっとエラーがね、多かったのよ。あれ、県主の報徳じゃないですか。そうなんだよ。うん、まあ、相変わらずいい動きしてるんだけど、うん、ちょっとこのエラー数が多かったんだけど、うん、言うならね、今世代で言うと、県大高崎と報徳がどこよりも甲子園で試合してるわけじゃないですか。うん、まあそりゃそうだね。そこの経験値で、やっぱりこう自分らの庭に帰ったというかね、うんうん、また好守備連発してくれて、うん、結果、接戦もものにしていくんじゃないかな。なるほど。いう報徳でした。報徳はまあ強そうね。ピッチャーいいね。海田さんは。まあこれでね、私は県大高崎って言えば、まあそういうチャンネルですわな。あれ、え、違うの？違いますよ。どこ？いや、京都国際。おーい、やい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 や、いいと思う。まずね、僕今データ出せてないんですけど、うん、その中で、やはりピッチャー2枚以上はね、うん、もう必須ですよ、うん。1枚のチームはちょっとさすがに優勝候補に挙げられないな、というところで、それが前提で、あとはね、やっぱり、打つチーム。今回ね、ちょっと僕は打のチームが行くんではないかなという、ちょっと読みがあるんですよね。いや、あるね。うん、まあ、さすがにね、飛ばないバットに変わってるとはいえ、うん、やっぱりね、乱打戦の試合も結構、地方予選で増えた、うん。増えたね。うん。だある程度ピッチャーいるっていう前提で、打てるチームが。なるほど。って考えたら、これ、京都国際ね。行かれたか。ああ、いいよね。いや、いいと思うよ。中崎くん、西村くんのこの両左腕、うん、ああ、これがまあ非常にいいぞ、というところでありまして、で、やっぱり圧巻はね、京都の予選ですよ。そうね。準決勝、決勝で10得点ね。うんうん、準決勝は平安か。平安。に11対1。そして決勝では外大西14対3。これはまあ、打撃水門って言われますけど、これ自力でしょ、うん、自力だ ね。非常に楽しみなチームに仕上がってるんで、で、藤本くんね。藤本くんね。打の中心の藤本くんもいるわけですから、うん、これはね、楽しみにならざるを得ない。うん、非常に投打の、この核がいるっていうね、いいチームになったんで、これちょっと今回、本命と。うんうん、させていただければなと思いますね。春もスタッツ高かったんだよな。そうだよね。確かね。うん。全体的にね。で、先発通りに春季近畿大会優勝してますからね。うん。うん、これはね、やっぱり力ありますよ。あるね。うん、いや、いいと思う。うん。続きましてね。私は先ほど大本命って言ったんで、まあ、限りなく本命に近い対抗なんですけどね。やかましいな。明豊。ほう。明豊です。ほう。
このね、僕、報徳と明豊っていうのはね、選抜終わってすぐ優勝予想したでしょ。うん。その時にも上げさせていただいたんだけど、うん、この夏の予選見てて、やっぱり本物だなと、うん、確信してます。なるほど。僕はこのどっちかが優勝するんじゃないかなぐらい思ってて、で、野田選手ね。かなり良くなってんだよ。そうだね。制球も良くなってるし、で複数投手いますけど、これは文句なしで野田くんが一番。まあそうだね。間違いない。まあ、気を見てもそうだね。うん。で、春にね、無双した寺本くんね。うん。まあ、あれがトレンドになったけど、相変わらずいいんだよね。ああ、寺本くんが抑えたらあるね、明豊は。で、選抜で活躍した一ノ瀬くんなんかも、やっぱりしっかり仕上げてきてる。うん。で、去年も夏経験してるんで、うん、まあ、そのクーリングタイム、ちょっとその、ルールがちょっと変わるかもしれないですけど、うん、まあ、それのルールにも対応できるし、うん、まあ、何せよ、川崎監督はもう、系統でね、やろうとしてるから、この暑い夏関係ない。ああ、僕はね、一番今、好きな面構えは川崎監督だね。いいよな。いいんだよ、男前でね。ああいう風に年を重ねる。本当に。うん。まあでもそんな年上でもないんだよな。あ、そうだね。若いね。打線で言うとね、うん、秋非常に活躍したんだけども、うん、春の選抜ではこう代打というか、うん、背番号2桁になってた的場くんがね、うん、スタメン帰ってきてんだよ。あ、そう。俺は的場くんはね、帰ってきてくれたら打線もさらにプラスオンできるなって思ってたから、うん、的場くんね、非常に注目したいな。打線も熱くなってるそうです。うわ、打ってたね。あ、なるほどな。という名号。はいはいはい。カイラさん。私ですね、青森山田。青森山田ね。あー、これはね、まあ春選抜ベスト8でも実力あるなというのは分かってるんですけど、まあまずは関くん、桜田くんだよね。この2枚はね、やっぱり屈指。屈指だね。うん。まあ報徳に次ぐぐらいって言っていいんじゃないかな。うん。で、これはね、春季の東北大会はベスト4だったんですけど、まあ選抜終わりですぐですからね。これ青森山田ね、これバッティングなんですよ。1番佐藤くんから始まって、3番津島くん、4番原田くん、5番吉川くん。非常にね、好調。というか、力ある。で、ダーハラくんが特に好調だろう。ダーハラくんはもう、これは左ピッチャー苦にしないからね。うん。うん、この、だから、僕の基準としてはやっぱり、投打の核なんだよね。うん、その中で、この青森山田は1番から5番まで、非常にいい選手並べられてるんで、なるほど。この投手力でこの上位は、やっぱり脅威かなと。うん。うん、流れ乗ったらもう止めらんない打線になるのかなっていう形でね、今回対抗にさせていただきました。非常に、青森山田優秀ですよ、これ。関くんが、モデルチェンジちょっとしてるよな。まあ、すぐ、ほんとあの、昨シーンの時の今井選手ぐらいの勢いあるよね。いや、これはもうこうして無双する可能性全然あるね。なので、初のね、青森県の初優勝。最近初優勝がやっぱ続いてますから、県のね。これは持って、優勝旗持って帰ってくれんじゃないかなと。なるほど。いう期待を込めて対抗にさせていただきました。強いね。はい。じゃあ続きまして、有力。はい。いやー、カイダさんが残してくれたからいただくけど、中大中京。うん、本当は対抗とか本命でも入れたいぐらいの仕上がりなんだけど、まあ今年の愛知いろいろありましたよね。うん、そうね。名電が、そうね。割と早い時に敗れたり、うん、この大荒れの愛知を突破してきたっていうのは、なんかチームとして持ってるような気もするんだよね。まあ確かにね。うん。で、エースのね、中井くん。ごめんね。うん。我々ドラフトやってるんだけど、ちょっとなかなか名前出せなくてね。そうだね。いや、本当は出そうと思ってるんだよ。毎回な。いや、とんでもないピッチャーいたね。とんでもない。うん。うん、侍レベルだよ。うん。150キロ近いまっすぐ。うん。で、ただね、決勝が五四四球だったから、うん。まあ、審判さんとの相性がちょっとあるのかな。うん。あの、かなりキレもあって、クロスワイヤー気味っていうかね、うん、あの、審判さんもジャッジが難しいタイプのピッチャーであるんだけど、はいはい、その相性も、なかなか関係してるのかなっていうのはある。なるほどね。で、打線はもう本当に全員ハイレベルだと思う。うん。僕は帝京が出てきたら、帝京が打線ナンバーワンなんじゃない、うん、と思ったんだけども、惜しくも敗れてしまって。うん、これもね、中京大中京が僕の中ではトップレベルです。ああ、打線ね。素晴らしい打線だ。打つ時の中京は強いわな、うん。うん。で、まあドラフト候補、外野手、山田くん3番打ってるけど、うん、山田くんがピーク持ってこれればね、もう核となって打線の、うんうん、ああ、中京大中京、あるんじゃないか。うん、これはちょっとデータも早く見たいね。早く見たい。うん、で、枚数もね、田中くん、宮内くん、確保できてるんでね。うん、で、まぁ、あ、ちょっとこれは直前に出そうと思うんだけど、うん、夏投げてない隠し玉もいるんで。ああ、隠し玉はそのまま隠し玉ってパターンもありますよね。高校野球はね。うん。なるほど。中継中京タレント揃ってます。ああ、そういうことですか。はい。僕の有力。なんか帝京さんとか言ってましたけど、帝京に打ち勝ったチームがあるんですよ。残しとこう。関東一高ですね。いやー。これは。
最高とかでもいい。いや、そうね。これはね、春の選抜の時も、秋のスタッツ見たら優勝候補だったんですよ。初戦でね、後戦、ね、荒井大君に抑え込まれてしまいましたけど、やっぱり今回も仕上げてきた。鉄心君、酒井君のダブルエース、これはね、まず間違いないですよ。鉄心君って呼んでるそんな中ね、まあ、ピッチャーもいいんですけど、これは、ね、春季、関東大会ベスト4の帝京に打ち勝ちました決勝8対5、というところで、で、モンデンさんともね話してたんですけど、ストライクゾーンが非常に広かったと。やっぱりね、これぐらい打つ高校だと狭くしちゃうともうとんでもない乱打戦になるっていう判断だったんでしょうね。その中でも8点取ったり5点取ったりするわけですから、これ誰に力ないわけないんですよ。いや、いいですよ、打線。そうなんですよね。で、4番の高橋くんなんかも非常にいいですよね。これがね、ハマれば非常にでかいなと。でかい。なので、関東一高はやっぱり今夏も注目の高校になるなということで挙げさせていただきました。はい。いや、間違いないと思う。関東一高も、いろんな、なんか、タイプのバリエーションあるからね。そうだね。攻めもね。エッチなんだよ。エッチですよ。じゃ続きまして、アンバ。はい。明徳義塾。おぉ。とさせていただこうかな。はい。まあ、これも、春の、直後のね、予想から上げてましたけど、まあこの止まないバットの野球、まあ軟式野球に近いまではいかないけど、まあこれも馬淵さんの土俵でしょ。ああ、そうね。で、決勝で宿敵、高知高校。で、辻井選手から点取れなかったんだけど、平選手から5点取ったんだよ。ってことは、あ、もう甲子園全国レベルでも点取れるんだな。もちろん。これ確信してて、で、5番の長谷川くんなんかは一発も打ってたりして、この明徳、中学にこう長打打つ選手も。いるから非常に強いよ。まあ監督がいいよね。監督がいいよ。選手だから。で、サウスポーのね、池崎くんもいるし、内山くんもサウスポーなんだけど、ダブルサウスポーシステム。あとはもう守りしっかり固めて、でバントも多用、エンドランも使うっていうところでね、もうまさにアンバというか。相手やだなと思うよ明徳。明徳も強そうだね今回ね。なるほどな。じゃあ私のアンバ。花咲徳栄でございます。埼玉県代表ですね。地元犬。これはね、いや、優勝狙ってますよ、正直。岩井監督ですね。ね、まあ、言わずもがな、まずは石塚くんですよね。石塚くん中心に、まあ、甲子園、危ない場面何度もありましたよ、予選。でもこれで出てくるっていうね、やっぱ持ってますよ。あとタイブレイクをね、西武大でもやったし、経験積んだんだよね。そうだね、2試合ぐらいね、やってますんで、その中でね、打線は石塚君を中心で、やっぱりね、機動力も使えるんだわ、この徳丸っていうチームは。なので、じゃあ打線のピークをね、初戦とか2回戦持っていかなかったら、機動力でしっかり点取れるんでね、そこら辺は心配してない。なんなら決勝に打線のピークを持ってってくれればいいぐらいなもんでね。でもその決勝まで行くにはやっぱピッチャー力も大事ですよ。ピッチャーだね。ピッチャー。この上原くんエースなんだけど、正直寄せはね、ピッとしてない。で、あと、涌井くん。140キロ超のいますけど、あと岡山くん。こちらの試合作るタイプなんですけど、これ3枚用してね、いるんですけど、これはね、徳丸が優勝した台に非常に似てるチーム構成じゃないかなと思ってるんですよね。中日の清水選手。このね、涌井くんと上原くんはね、それに近いもの持ってる気がするんだよな。なるほど。で、上原くんは甲子園で行ったら、急に、あれこんな良かったのっていうね。成績まとまってんじゃんって、なんかなりそうな。ちょっとなんなかったら厳しいんだけど。そういう意味でアンバーにはさせてもらってるんですけど、なんかね、そんな雰囲気あるんですよね。そしたらもう石塚くん中心に機動力も使える、この打線ですから、やっぱり優勝候補と言わざるを得ないかなと。なるほどね。ああいう形で入れさせていただきましたね。あれも、強そうだね。そうですね。じゃあ最後、特別枠。はい。これはもう思い入れとかね。なんかこう、好きな点とかがあって選んでますけども、これも。そうだね。いよいよですよ。いいよだね。中井監督が決まんから。そうだね、起用だね、投手の。ただ予選見てたら、明らかにこの過去、最近のね、で見られなかった系統ですよ。系統だよね。高尾くん一人で投げさすんじゃなくて、山口くんとか堀田くんとか、高尾くんでこう組み合わせてね、いろんなタイプのやってました。で、5試合で3失点なのよ。投手力ついてきてる。投手力だね。そうそう。だからもう本当に、僕は何回も言ってるけども、腹くくって、高尾くんは絶対に後ろで出てくるっていう、
ぐらい山口くんと堀田くんが調子のピーク持ってこれたら、うん、スルスルっていうか勝ち上がっていくんじゃないかなと思ってる。投手力大分高いよね、うんうん、だから高尾くんと、まあ、もちろんその準決勝以上とかになったら高尾くん頭でね、ね、まあ、そういう試合も当然必要ですよ、ね、必要なんだけど、うんうん、だそれまでの過程とかね、うん、ちょっと采配注目します。いやー僕はあとはね出場校全部特別枠って言いたいんだけど、近江って出てる？近江は、まあ、まあ、惜しくも言ってた。あ、じゃあ、近江ないなら、県大高崎にします。はーい！なんですか？なんだそれ？なんですか？先発優勝。なんか最初だね。全校が、なんか政治家みたいなことやってるなと思ったら、ほんと政治家みたいなことやりやがったな。己は。いやー、この2年生ピッチャーね、石垣くんと佐藤くん、相変わらずやっぱり、よしこちゃん、の中でね、あと、墓山くんですよ。ちょっと持ってるとしか言いようがない。やっぱり春夏連覇っていうのは相当難しいですよ、チーム構成上ね、うんうん、ただねこのチームだったらやっぱり夢見えるっていう形よね、うん、あと田中くんとかもショートのね、うんうん、いますんで、これはねやっぱり流れ乗ったらこのピッチャーが試合作ってね、打線の援護あったらこれ当然優勝候補ですよ。入れてないのが嘘ですから ね、 そうね本当にっていうね、まあこれは入れさせていただきました。まあ県大会本命でもよかったんですけど、僕がいいと思った順でちょっと上げさせていただきましたね。なるほどね。他にもいますよ。いや、いるよ、いいチーム。あとはね、うん、まあこれはふざけとかじゃなくてね、うん、コーナン。コーナンね。いいですよ。いいね。ピッチャーが、これおそらく見たらこんないいピッチャーいたのかと、ね、思うレベルのピッチャーが、まあ、2枚いますしね。旋風あるね。まあ、あとはね、やっぱり東海大相模とか、大阪桐蔭、智弁和歌山、智弁学園か。神村学園。盤石なね。そのあたりも匂いますよね。まあ、あとはね、その熊本工業なんかもね、非常にこの春、いい仕上がりをしてるんですよね。まあ、やっぱりでも出場校全部にやっぱり優勝の可能性あると。クソ政治家が黙れはい、ということで、まだデータはね、今後、はい、投手力ランキングとか打撃力ランキングとか、うん、しっかり出させていただきますので、はい、現時点の最強番付、決めさせていただきました、はい、皆様からのコメント、いいね、チャンネル登録お待ちしております。また明日しましょう。ありがとうございました。新庄監督の母校の西日本短大も俺は好きよ。ああ好きだね。愛観はフェドローに輝く。語呂ある。チャンネル登録お願いします。